なんか釣れた。何こいつ。熱い。いただきます。千円チャーシュー。えい。うわうわ、あ、卵持ってる。元気な赤ちゃん産むんだぞ。はい、さようなら。なんか釣れた。なんか釣れた。え、何こいつ。ゴンズイ。でっけえゴンズイ。明るくなってきたな。お邪魔してます。肝色になってきたぞ。熱い熱い。熱い。これは天才の発想。全然熱くない。くっせ。とんでもねえ食べ物ができたぞ。火は通ってそう。でも身はうまそうだぞ。これやれるのか。ちょっとまずはそのままの味で楽しみたいと思います。いただきます。
うんうんうん、臭いけどまずくはない。うん、後味くさ皮だなこれ臭いの。ネギが取れてなかったかな、ごめんよ。身だけで食べるとすごいうまいよ。うん、おいち。うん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 、うまい。うんうんうん、皮がくせんだな。はい、ごちそうさまです。夏みかんをいただいたんで食べていきたいと思います。めっちゃいい匂い。